人柄の良さがあふれる荒井マジック。2024年シーズンは荒井貴博率いる広島が好調です。2023年オフに安打製造機の西川龍馬がオリックスへ移籍。開幕前の段階では決して評判がいいとは言えませんでした。ところがいざ蓋を開けてみると広島は西川移籍の影響を感じない戦いを見せています。なぜ戦力ダウンしたはずの広島は白星を重ねているのでしょうか。好調なチーム状況についてベテランでメジャー経験もある秋山翔吾は監督の荒井の采配によるものだと絶賛していました。主力が抜けても揺るがない。2023年にリーグ2位と躍進した広島ですが、シーズン終了後チームに激震が走ります。主力だった西川が国内 FA 権を行使しオリックスへ移籍。2023年シーズンの西川は109試合に出場し、リーグ2位の打率3割5厘、9本塁打、56打点をマークしました。バットコントロールは天才的だと評価され、広島が誇る安打製造機と言われた西川。4番も任せた大事な主力打者を手放すことになった広島は、V 奪回を目指すには第一に自前の戦力強化が求められます。ただ元来補強より育成でチームを強化してきた広島だけに飛躍へ期待がかかる打者は複数在籍。主力打者がチームを離れた時は若手に好打者が現れるのが広島の強みです。荒井も目をかける右の大砲候補末金翔太や侍ジャパンの井端弘和監督からも信頼を寄せられた若き内野手小園海斗の活躍が期待されました。また戦力だけではなく荒井マジックと呼ばれる指揮官荒井の柔軟な発想もチームに欠かせないものとなっています。2023年シーズンに4番を任されていた西川が夏場に右脇腹を痛め戦列を離れた時には4番にプロ11年目の植本隆を起用しました。植本は一発が期待できる打者ではなく従来の4番打者像とは違ったタイプのバッターです。ただチャンスメイクが得意で送りバントを含めチーム打撃もそつなくこなすつなぎの4番として機能しました。そんな荒井の眼力の確かさも背中を押し夏場に10連勝を達成、セリーグを盛り上げました。その後オフに主力が抜けた広島は荒井含めナインがどう立ち向かっていくか注目を集めることになります。そして迎えた2024年シーズン、開幕直後は一進一退が続きますが、5月に入るとチームは調子を上げていきます。順調に白星を重ね、5月28日には鬼門と言われる交流戦の初戦にも勝利。シーズン3度目の4連勝を記録し、2023年7月27日以来となる首位に浮上しました。荒井は首位浮上について問われると、そんなのは全然関係ないから、あと何試合残っていると思っているんですか。まだ100試合くらい残っているでしょ。また明日の一戦をみんなで頑張っていきたいですと気を引き締めていましたが、この試合を決めたのは荒井が目をかけていた末金。決勝の2点タイムリーを放ち勝利を引き寄せました。この末金について荒井は、よく対応した、ナイスバッティングでしたと称賛しています。このように期待をして起用した選手が結果を出す広島、主力が抜けても勝てるのは荒井マジックが大きく関係しているようです。秋山を復活させた荒井監督の一言、4番植本をはじめ木をてらったように見える荒井の采配。しかし荒井の独特な采配は毎試合のことで枚挙にいとまがありません。例えば令和の怪物佐々木朗希に対し、2023年まだ無安打だった葉月龍太郎を先発に起用。敗れはしたものの葉月は佐々木からタイムリーを放つ活躍を見せ、荒井の采配の妙がクローズアップされました。いつしかカープファンはこれらの采配を荒井マジックと呼ぶようになります。しかしこうした荒井采配を奇抜意外だと思っているのは周囲だけで、監督本人には確固とした狙いがあるかもしれません。この種の采配が有効に機能している要因の一つは、荒井と選手一人一人の良好な関係性にあると言われています。特に失敗した選手のケアが巧みで、打ち込まれた投手がベンチに戻ると優しく声をかけ、また2軍に降格させる選手には目を合わせその理由を説明。毎試合ヒーローが変わるのはそれぞれの選手が荒井の思いに呼応した結果かもしれません。
そしてベテランの秋山が新井の采配力について語っていました。メジャー経験もあり、日本を代表するヒットメーカーとして長年活躍をしている秋山、2023年の不祥事を振り返り、新井監督の一言で良くなったんですよと自身が復調したきっかけを告白しました。現役時代に対戦していたイメージから、新井は秋山にピッチャーにずっと合わせている感じがしてたんだよね、守ってる側からするととアドバイス。秋山は形とかを考えていたけど、タイミングを合わせることを思い出さなきゃと思った、新井マジックにもうかかってましたと新井の助言がうまくフィットしたそうです。また秋山は、監督も我慢していたと思います、もうちょっと打線をいじったりしたかったと思うんですけど、ギリギリまで信用してくださってと、秋山を最後まで尊重した指揮官の思いに感謝しました。そしてチームの雰囲気がいいのは監督の力だと断言しています。演技なのかなと思う、そんなにサービスできるかなってぐらい。監督のコメントとかに救われた選手がたくさんいて、思い切ってできたと新井の心遣いに言及。その上で、それで監督に言わせるのはこんな言葉じゃないと自分たちを律して、来年強くなれるんじゃないかなと思いますと、指揮官から溢れ出る人柄の良さにチームを引っ張られたと語っていました。秋山だけではなく、新井は選手一人一人と向き合うことを大切にしています。2023年は期待の若手である小園が開幕から調子が上がらず、新井はファームで再調整させることを決断。彼はこれからの選手、ファームでしっかりと力をつけてほしいという判断です。と語り、二軍ではなくファームという言葉を選び、落とすや降格といった表現は決して使いませんでした。力をつけてきてほしい、経験を積んできてほしいという姿勢はその後も一貫しており、選手のやる気を引き出しています。解説者の宮本慎也は2024年の広島について、これはもう不思議なチーム、いやすごいと思いますと語っています。宮本は、新井マジックですよね、あと男前の藤井明人、カープ戦に行くとね、彼ら二人と喋って時間がなくなるんですよ、ずっと藤井新井と喋って時間がなくなる、面白いですよ彼らは、そういう雰囲気がいいんでしょうねとチームの雰囲気の良さについて言及。続けて、さすがに今年は厳しいと思っていました、まだわからないですけど頑張ってますよねと語っていました。選手や解説者が語るように、新井マジックは新井自身の人柄の良さで成り立っていると言えそうです。イチローも絶賛する人柄、新井は明るいキャラクターで、多くの関係者がその人柄を絶賛しています。元メジャーリーガーのイチローもそのうちの一人です。2006年の WBC で共に戦ったこともあり、僕が記憶しているのは WBC の練習の時に、福岡だったと思うんですけど、並んで打ったことがあったんですよと振り返ったイチロー。自身の打撃練習のスタイルと新井の打撃練習が合致したことで印象に残っていたようです。新井はね、高く飛ばす気持ちのいい打球を打つんですよ、それは結構インパクトがあってと振り返り、やっぱり高い打球を打てるっていうのは才能だと思うからインパクトあったねと新井の選手としての印象を語っていました。また新井の人柄についても言及。すごく良かったと明かし、プライベートでたまたま会った時の雰囲気もずっとああいう感じ、いつどこで会ってもあの感じと笑顔を浮かべていました。また元広島の監督の野球評論家野村健次郎も新井の人柄について語っています。新井は野村と同じ駒台出身、後輩の新井について野村は、実際に見た時、こいつ大丈夫かな、打つ方も守る方も全部むちゃくちゃ頑張らないとダメだなって思った、周りからも野村さん大丈夫ですか後輩みたいな感じで言われた記憶もあると振り返っています。選手としての第一印象は決して良くはなかったそうですが、同時に生活面とかで、あいついいやつですよねってよく言われたことも覚えている、みんなに愛されていたというか、みんなに応援されていたと思うと回想。新井の人柄が他の選手とは違っていたと野村は語っています。このように誰もが新井の人柄を褒めており、それは新井の発する言葉にもにじみ出ていました。新井は監督就任直後の訓示で、言いたいことは2つある、まず1つ目は、
お前たちが思っているより俺はお前たちみんなに期待している。2つ目は好き嫌いでの起用を絶対にしないと宣言。その理由を、お前たちはカープという大きな家にいる、だから家族同然だと思っている。自分の弟やお父ちゃん、お母ちゃんが嫌いか、それと同じ感覚で、嫌いなやつは一人もいない、みんなが好き。カープという家の中にみんなで一緒に住んで、みんなで切磋琢磨して頑張ろうという考えだから、と選手に説明しています。かつては荒々しくチームを引っ張る監督も多かった日本のプロ野球、しかし時代の移り変わりとともに監督像は変化しています。ベテランの秋山が感謝するように、令和の時代は荒井のような気遣いができる監督がスタンダードになるのかもしれません。宮本が不思議だと語った広島の強さ、故障で主砲を欠いた時、エースがスランプに陥った時、荒井の糸を組むように他の選手たちが燃え、兄弟のようにカバーしてみせる姿はまさに家族です。それは逆境に立ち向かうことによって想定外の力を得ようとする荒井マジックの真骨頂かもしれません。楽しいこと、嬉しいこと、苦しいことも悲しいこともみんなで共有する、みんなで強くなって、みんなで優勝する、みんなで日本一になりたいと語る荒井。2024年の広島はまだまだ強くなれそうです。最後までご視聴いただきありがとうございました。今後も野球動画をどんどん出していきます。いいねやチャンネル登録、コメントをしていただけると明日への活力になりますので、よろしくお願いいたします。